ほらすごいいい色。まんべんなく。乗せ方は全く考えてなくてですね。あ、お箸貸して。適当に抜けていい？スプーンによって落ちちゃいそう。スプーンにしたところで。当たった。でも食べにくさ満点。おや。パンが焼けてしまう。いいじゃない。以上。
とりあえず食べましょう。いただきます。熱いかな。熱いです。あそこのサラダ。じゃん。うん、チーズ味。確かに両面は焼かなくていいかもしれない。